かわいすぎる私に沼れ沼れ沼れ。あのね、来週私誕生日なんだけど一緒に祝ってほしいな。あのね、君とやったら落ち着くんだ。あのね、寝る前に電話してもいい？ほとんどアプローチ、いい加減気づいてよ。落とすか落ちるかのラブゲーム、チヌチヌチヌ好きになっちゃった。こんな可愛いのに無反応がまなぜ、興味がのなぜ、そうなのいや好きになって。あーほんと君ってもう無駄すぎて止まっちゃいます。私だけ見ててよ、もっともっと可愛すぎる私に沼れ沼れ沼れ。徹底的に奪っちゃいます。君のそのハートが私のもの、さよならとか真面目に届け届け届け、好きよ好きよ好きよ。もうバカバカバカ、どうして気づいてきてないの。こんなにいつも近くにいるのに、こんなにいつも可愛いのに、まさか友達なんか見られてなかったり、逆にスキブレして帰りましたとか、どうしたらいいの。あ、きっと好きですと君に言えばいいのかも、だけどそれじゃ違うじゃん。メロメロで骨も溶けちゃう、子供夢中になってよ。シャイな君だから、遠慮しようだってわかるけど、もっとストレートに伝えよう。私のことどう思ってるの。だんだん不敵迫っちゃって、早く抱きしめてよ、ギュッとギュッと。可愛すぎる私にアピレアピレアピレ。マジすごい。ほんの少しで傷ついただけで、手のひらす恋のハグルは、きっかけさえあれば私だって素直になれる。だから最初の愛おしは、その大きな手のひらで、お願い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 、私を見てよ。本当は不安だったんです。振り向いて欲しくて、ずっとずっと涙が出てきちゃいます。好きで好きで好きで、なんでとんかすぎて止まっちゃいます。私だけ見ててよ、もっともっと可愛すぎる私に沼れ沼れ沼れ。お願い、徹底的に奪っちゃいます。君のそのハートは私のもの、さ